今日は2月24日動物取扱業責任者の研修会を受けてきました。だんだん厳しくなるようで、今までは半年以上の実務経験があれば事業所を登録できたようですが、これからは半年以上の実務経験プラス学校卒業とか、半年以上の実務経験プラス資格とか、それが必要になってくるようです。あっという間に食べられてしまいました。はい、ここに置くよ。はい、おかわりどうぞ。これはまだ猶予があって、令和5年の5月末まで余裕があるようなので、それと県によってもいろいろと違いもあるようなので、石川県のだったら石川県の保健所などに問い合わせて確認したらいいと思います。いろいろな案が出ているようで、施設やワンちゃんの健康管理などいろいろ変わるっていうか、制度として変わっていくようです。エレちゃんも食べたいね。ちょっと待っててね。はい、終わったかな。はい、終わりました。はい、空っぽです。ごちそうさまでした。はい、遊び出します。エレちゃんにもう少しあげましょう。はい、バイバイ、またねー。